国上神社は、福井県堺市丸岡町にある神社である。旧社格は、県社。慶大天皇の子である、ワンコミコを祀る。縁起式神明町に、堺郡の国上神社としてその名が残る、式内社で、1200年以前の創建。社殿、神社名祭町には、慶大天皇と山和美目との第二王子である、ワンコミコが生まれた地、丸古か、かに、 三子の絵名を埋めて、新名宮としたのが、起こりとされている。1576年に、柴田勝豊が、マリウフルカ、カニ、マルオカ城を築いた際に、元あった場所から、現在の場所に移され、以後、マルオカ城の歴代城主の保護、寄進を受けた。1874年11月18日に,賢者に、剣社に、列せられ、1908年4月26日に神満 平区資料を灯進する神社に指定された。1948年6月28日の福井大震災によって森との樹木などが東海消失したが、1962年7月15日に本殿平殿、拝殿を造営し再建された。1982年に再建20周年の記念事業として、 宝物殿を新築し、玉垣が建立された。室町時代に遡る、憲本着色白山三景万ダラズをはじめ、丸岡城主、本田重明が奉納したと伝えられる、天国宝剣、演武断禁千獣観音など、多くの文化財が残っている。境内には、最後の丸岡藩主で幕府の老中も務めた、有馬道順が寄進した灯籠もある。ありがとうございます。